予選第4ヒートです。それではスタート。さあまずは小須和義選手が乗っていきます。大阪府からのエントリー、ご覧の通りガンビットスタイルが得意だということです。ガンビットスライクはインジャパン所属。その得意のガンビットスタイルを披露していきました。18秒使いました。代わっては山口選手、東京都からのエントリー、エレファントサス所属。得意技は回転技、そしてコンボ高いです。マイキー五条。こちらの得意な回転、そして今度を見せていきました山口選手。やべえ、何も考えてないから。あとはクリス選手。さあ見せていきます。山口選手、360からのクリーンフォール。スパイラル。勝ちました。ノンスターアップで フロント。さあここは時間を使ってどんどん技を伝えてきました。山口選手でした。ミッセンスはガンビットスタイルから。落ちません。力強く見せていきます。フロントローダー。続いては山口選手。回していきました。そしてクリス選手、そしてダンビットのクリス選手、生徒どうの戦い。バックからというところでした。さあ残り時間は25秒と27秒、同じぐらいです。クリス選手、11秒を残して山口選手の勝ちです。アセンションというところ。さあ続けていきます。
山田選手。スカイダイブを仕掛けていきました。残り1秒、さあ残して、登場してくるのは山口選手。バットからフロントスタンドを狙っていったということでしょうか。ここで、山口選手の時間が終了。そして残り1秒を残していく選手。ここで終了です。ライオンキープ、ミス・カズです。